草みたいなの前ですかね。草みたいなの前やね。わかんない。真ん中に岩があるでしょ。あれもう一つ向こうの岩の頂上。上の上の頂上の右10センチ。一番右側の川の中の一番右の岩の頂上。一番右側の背中が見えたら綺麗や。綺麗だ。俺のが大事やろ。こっち行ったらいいのにね。こっち行ったらいいのに本当に。こっちこそすにはどうしたらいいの？磁石磁石。読んで磁石磁石。でも葉っぱでかかった。ああ、背中が向いたら綺麗なんやな。うん。背中が綺麗なの。背中が綺麗な。向こう向いとんやな。向こう向いてますね。向こう向いとんから綺麗な。ほら飛んだら綺麗なのに。そうそう。いやよかった。これだから見たくた。そうそう。やっぱりだからそういうの見てくれば綺麗綺麗。見えたか？見えた見えた。何見えとるやつ？何見えとる？見えとる。言うから私あれ見とる。これ綺麗綺麗綺麗。見て見て。こんな遠いからうちは動きだもん。もうちょっとこうこっちな。もうちょっとせっかくやからもうちょっとこっち来てくれたら。ちょっと言いたいな。もうちょっとこっち来てくれ。これ乗ってな。けどこれだけ長いこと珍しいやろ。うん。今もうすぐパッと終わるんだけど。これだけ長いこと珍しい。